わしら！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 ま、ざっとこんなもんだな。上等だ。かかってこい。重装陣。ラッ、ラッ。落ちろ。落ちろ。ラッ。重装陣。ま、ざっとこんなもんだな。よし、クリアできたぜ。
のう。少しは男前が上がったじゃねえか。あんた、なんで俺にいろいろ教えてくれるんだ。ただの気まぐれだよ。ボルドーたちと戦うのか。登録してこないとな。
アリーナカウンターでシラバスとガスパン。なんだか変わってますよね。ジョブエクステンドした。二人分とまではいかねえが、これで賞賛も出てきたはずだ。はい、頑張りましょう。もうすぐ試合が始まるんですね。観客席はもう満員みたい。やっぱり公式試合ともなると空気がピリピリしてますね。うん、勝てるんでしょうか。ねえ、星尾さん。アトリ。はい、何ですか。落ち着け。はい、ごめんなさい。シラバスさんたち見に来てくれるでしょうか。来るさ、必ず。だから見られて恥ずかしくない戦いをしようぜ。はい、頑張ります。お、いよいよ始まるぞ。危険せえへんかったんや。ジョブエクステンドしてくるなんて意外に根性あるやんか。さあ、いよいよ開始されますコーマ級トーナメント第1回戦。今日の解説はなんとケストレルのギルドマスターガビさんにおいでいただきました。うん、花見日和だ。それではこの試合における見どころはどの辺でしょうか。やはりトーナメント初参加の長谷尾チームがボルドーチームにどこまで迫れるか。
今日のボルドーはいい女だ。それにしても長谷尾チーム、メンバーが一人足りないようですが。ほら、ただいま。チェッ、やれ、チェッ、やれ、イズル、反撃、ワンシュ、イザ、ほら、ただいま。これでどうだ、やれ、やれ、なのかい？そら、どうした？なんか言ってみなよ。まだまだ終われない。あいつらが見てるんだ。ここで負けたら俺は誰も守れない。シラバスもガスパーもアトリもシノもしてやる。絶対、絶対、エンデュランスも、トライエッジも。見つけた。オーバー！
奇跡の大逆転だ。なんというなんという鮮やかな一撃。一体何が起こったのでありましょうか。ガミさん、ケストレルのマスターとしては残念な結果になりましたが。もう終わりか。まったくおっしゃる通り、あっという間の決着でした。これはもう絶対に勝ち抜いてチャンピオンと対決してもらいたいですね。ガオア、ガミだぞ。はいはいはい、ではさらばだ。Welcome to the world. Haseo-san.よ、くん、どうだ、見てたか。とうとう手に入れたぜ、アバターを。こんな、バカ野郎。お前、人間相手にアバターを使うのがどんなに危険なことが分かってんのか。あいつらが何してきたか、あんただって知ってるだろ。自業自得じゃねえか。罰を受けて当然だ。当然？自業自得？お前、本気でそう思ってるのか。一歩間違えば、ボルドーたちだって意識不明になってたかもしれないんだぞ。なんだその顔は。お前、まさか。うるせえな。ちゃんと目覚ましたんだろ。ならいいじゃんか。そういう問題じゃない。無駄よ、クン。こいつにとってアバターは便利な道具でしかないんだから。それ以外の何だって言うんだよ。いいか、俺たちの非分使いの力はザ・ワールドのシステムから逸脱した力だ。無制限に使えばこの世界のルールはめちゃくちゃになっちまう。だから非分使いはアイダのようなイレギュラーな存在以外にアバターを使うべきではないんだ。残念ながら俺はあんたみたくお利口さんじゃないんでね。手に入れた力は有効に利用する。それが俺流なんだよ。わからないのか。お前が言ってることはハッカーのへりくつと変わらないんだぞ。ご考説ありがとうさん。でもな、俺は俺が使いたい時に使いたいようにアバターを使う。ハッカー？そう呼びたきゃ呼べばいいさ。でもな、俺はやり方を変える気なんかないからな。あ、ハセオ。だから言ったのよ。あ？あいつは非分使いにふさわしくないって。
お待ちしてました。はい、はい、すぐに参ります。お待たせしました、榊さん。カナードのアットホームに顔を出すか。来てくれたんだ、ありがとう。ハセオ、かっこよかったよ。離れろって、おい。改めて、おめでとう。おめでとう。と、ごめんなさい。なんで謝ったりするんだよ。だって、オイラたち何もしなかった。全部ハセオに任せっきりでごめん。やめろよ、頭なんか下げんなよ。当然のことしただけだ。俺はそのカナードのギルドマスターだからな。してない？何度も言わせんなっつーの。僕らでもいいのかな。またハセオのこと手伝えるかな。オイラも手伝っていい？好きにしろ。
ヤタに呼び出されている。レイヴンのアットホームに行くか。ヤタに呼び出されている。異分使いとして改元し、アバターを行使できたようだな。腹を立てている奴もいるけどな。クーンのことは気にしなくてよい。あんたはそれでいいのかよ、おばさん。私はヤタ様に従うだけよ。筋金入りだな、あんた。ガキには分かんないでしょうね。さて、今後の君の任務だが、私の指示したエリアでの調査、初期レベルの間のサンプル入手、この二つをやってもらいたい。サンプル入手？アバターのデータドレインを使うことで間のデータを抽出するのよ。おい、俺を GU に誘った時の言葉忘れてないだろうな。トライエッジの捜索に関しては援助を惜しまない。見たまえ。いや、お疲れ。次どこ行く？私そろそろご飯。そっか、じゃあそろそろ戻るか。1ヶ月ほど前、ザ・ワールド内で起こった事故の記録だ。もしかしてピケ？ちょっとヤバくない？逃げようよ。逃げろ。被害者はこの時のショックで意識不明になり、未だ回復していない。シノのようになったやつが他にもいるのかよ。意識不明になったプレイヤーを我々は未帰還者と呼んでいる。未帰還者？やつは何なんだ？非分使いなのか？ただの PC でないことだけは確かだ。事件のあったエリアのアクセス記録を調べると、被害者側の PC3 体とトライエッジらしき未知の ID を持つ PC1 体に関する情報が確かに残っていた。しかし同時刻のカオスゲート通過記録には3体の PC 以外のログは残っていない。つまり奴はカオスゲート以外の場所からエリアに出入りしてるってことか。まさに神出鬼没だな。そんな奴一体どうやって追っかけりゃいいんだ？また新たな情報があれば伝えよ。その代わり
アイダの調査をしてこいっつんだろ。分かったよ、やってやるよ。結構。調査エリアは追って通達する。では下がりたまえ。タイカのおっさん、何の用だ？タイカのおっさん、何の用だ？